皆さんこんにちは。音響空間デザインのプロ、防音アドバイザーバドシーン並木です。このチャンネルでは音にお悩みの方にプロの知識と情報を発信しています。いろんな音の悩みあると思いますので、私たちこちらの LINE のツールの方からですね、防音室をご依頼したいというお問い合わせに対してはもちろんなんですけども、それ以外のこんな音で悩んでますっていうお答え質問に関しても全てお答えさせていただいてます。なので音に対してお悩みがある方はこちらまでお気軽にご連絡いただければと思います。本日の動画ではですね、私たちの方でこう実証してきたドアとか防音室とか、そういうお話をいろいろさせていただいてるんですけども、防音ドアだけ発注したいというお連絡をいただくことがあります。でこれはね、非常にありがたいことですし、私たちがこう性能検証をしてきた中で実測定として、お部屋にこのドアをつけたらこれだけの減衰値が取れますよっていうものを保証できるドアになっているので、そこをね、皆さんに評価いただくのは非常に嬉しいことなんですけども、うちの方ではドアだけの販売っていうのは行ってないんですね。防音ドアだけ良くすればいいっていうわけでは、音を防ぐ形で言うと好ましいことではないんです。そこについてですね、本日はお話をさせていただければと思います。で私たちが作ってる防音ドアなんですけども、まあ性能で言いますと D35、D40、D45、この3つのドアを作ってまして、これを私たちが作る防音室に対してどのドアが一番好ましいかっていうところを選定してお客様に提案をさせていただいてます。なので部屋ありきの防音ドアになってるんですね。でこの防音ドアなんですけども、なんでじゃあ D50 がないのかっていうとですね、 D45 までしか人力では運べない、重くて持てないですよ。なので D45 でもかなりギリギリ、うちの職人さんとか、まあ、私も加わって搬入する時もありますけど、3人ぐらいで運んでやっとの重さなのが D45。 それ以上の重さになると人力で運べなくなるので、私たちの方ではお答えしてなくて、でも D50 答えたいよねっていうドアとかが必要な防音室の場合には、例えば D35 のドアを2枚設置するとか、あとはじゃあ D60 欲しいよねってなった場合で言うと、D40 のドアと D45 のドアを使って性能を確保する、2枚のドアを使って確保するみたいな形にしてます。なのですげえ高性能なドアが欲しいって思ってもですね、実際皆様の家とか戸建てとかマンションとかに設置した後に重くするってこともできるんですよ。例えば中にコンクリートを流し込むとかですね、医療施設なんかでは我々もやった経験はあるんですけど、そういう場合でいうと、いざドアが調子が悪いとか、もしくはこう移設したいってなった時に運べないものが家の中に入ってるってことはですね、完全に壊すしか方法がなくなるので、それは好ましくないだろうということで、一応 D の45までのドアで展開をしています。私たちが販売している、もしくは設置しているドアっていうのは、実測値、防音室に設置をして性能を測ってもちゃんとその性能が出ますよという商品で売ってます。なので透過損失値、あくまでも研究施設のスペースで性能測定をして、でこれだけ音を防ぐ力があるでしょうという商品ではないので、実測値になります。透過損失の値でいうと、例えばメーカーさんが記載している数字とかを参考にドアを選定するんであれば、だいたい7掛けぐらい、例えば40デシベル透過損失値で防げてますっていうドアが書いてあるとしたら、7掛けなので28デシベルぐらいの性能であれば、実測値でも確保できると考えていただいていいんじゃないかなと思います。これはあくまでも参考の値ですよ。はい。なんでドアだけの販売をしていないかというとですね、まあ、ドアだけ強化したとしても他の部分から音が漏れてったら意味がないわけですよ。だからドアを設置する間仕切りは、これだけの性能が確保できてるからこのドアが欲しいだったらいいんですよ。でもそうじゃなくて、ドアだけ強化すれば防音室になるんじゃないかと思ってる方も結構いらっしゃる。でそうではないんだよっていうところをお分かりいただきたいんですね。だからドアよりもドアを設置する間仕切りとか、もしくは床とか天井とかっていうものがドアよりも性能が劣ってるとしたら、そこのドアって無駄になっちゃうわけですね。そこまでの性能がいらないドアになるわけですよ。なので
ちゃんとそこの例えば間仕切りはこれぐらいの性能が取れる設計してあるのでこのドアが欲しい、床とか天井もこういう設計をしてあるのでこのドアが欲しいっていう形であれば OK。 それがちゃんとご説明いただける方であればもちろん我々のドアを販売することはできますし、メーカーさんとか工務店さんとかからね設計協力で全部関わってほしいっていう場合に関してはもちろんドアも提供してますので、そこまでちゃんと裏付けがあるんであれば OK。 でもそうじゃない場合だと無駄になってしまう可能性もありますし、今までもですね実はドアだけ納品している物件がいくつかあります。ハウスメーカーさんのショールーム、住宅展示場みたいなところにこういうお部屋を作りたいんでドアを納品してくださいという形でドアを納品させていただいたんですけど、いずれもですねその先にはお客様がいるわけです。でそのお客様自体がこういうお部屋が欲しいからじゃあドアだけくださいみたいな感じでメーカーさんに発注をかけた時にうちに発注が来るわけじゃないですか。でじゃあドアを納品しますってなった時にですね、いずれの物件でもトラブったんですよ。じゃあどんなトラブルかっていう と、ドアの性能が低いって言って連絡をいただくんですけども、我々が調査に行ったらドアの性能ではなくてドアがくっついている間仕切りの性能が低いわけです。だからドアからは音漏れてないんですけど壁全体から音が漏れてるので、そこをね証明するのって非常に難しいんですよ。なのでその商品だけの物販っていうのは私たちの会社では行っていない形になります。でもちろんこのメーカーさんのこの商品おすすめですよとか、例えばガラスの戸が作りたいってなったらインナーサッシのメーカーさんではここのメーカーさんのこのガラス入れるとかなり性能いいですよっていうおすすめはさせていただいてますので、気軽にお問い合わせはいただいてもいいんですけど、本当にその部分の強化だけでいいのかっていうのをちゃんと見極めてもらいたいんです。私たちの動画いろいろ見ていただいたら、こうフロー系理論があるよとか重さと防振が最も必要だよみたいな、いろいろ防音を考える上で当たり前のことがたくさん出てきますので、そこからですねいろいろ学んでいただいて、自分たちが求めている部屋っていうのはこういう形で作って、ドアはじゃあここのメーカーさんのを入れることによって本当に実現するのかっていうのをちゃんと裏付けとして持ってもらいたいんですね。なので今日動画を見ていただく方はそこまで踏まえて、防音ドアはじゃあ例えばバドシーのものが欲しいとか、このメーカーさんのこの商品が欲しいっていうのが本当に正しいのかどうかっていうものをですね皆様には考えていただきたいと思ってます。なのでこの今日お話しさせていただいていることからの逆説で言うとですね、例えばよくありがちなのがハウスメーカーさんとか工務店さんとかにこういう防音室が欲しいんですって言って任せっきりで部屋を作ってる方結構いらっしゃいます。で実際出来上がったら音がダダ漏れで困ってるんですけどみたいなお問い合わせも非常に多い。これはね施主様にも原因がありますよ。この音を防ぎたいってなった時に本当にその工法でいいのかっていうのは、性能保証してくれないんだったら発注してる側が判断しなきゃいけないので、そこまでちゃんと踏まえて発注しなきゃいけない。今日のドアの逆説で言いますと、じゃあこのお部屋をこういう使い方したいんですってなった時にハウスメーカーさんの設計とかがですね、例えばじゃあここはじゃあこの防音ドアにしておきましょうみたいな話がもし出てきただけだとしたらですね、求めてる性能がちゃんと伝わってない可能性があります。でもちろんね、一般的な間仕切りよりも住宅市場でついてるドアの部分っていうのは確かに性能は弱いですよ。でもそこをね防音ドアにしたから本当に自分たちが求めてるお部屋が手に入るかどうかっていうのは本当に分かんないですし、本当にそれで大丈夫なのって疑ってかかんなきゃいけないです。だから既存でくっつく一般の住宅市場のドアよりは建材メーカーさんが売ってる防音ドアっていうのは性能は高いですよ。でも我々が作ってる防音ドアよりは性能は低い。なので、本当にそれで大丈夫なのかっていうのをちゃんと見極める機会としてですね、自分たちの要望っていうのはちゃんと伝わってんのかなっていうのを確かめてもらいたいです。本日は、防音ドアだけ強化するって方が非常に多いので、そこについてですね、私たちが作る防音ドアについてや、あとはハウスメーカーさんとかから提案される防音ドアについて
お話をさせていただきましたので、今自分の住まいを考えているとか自分でスタジオを作りたいと思っているっていう方には参考になる動画になっていると思います。本日も最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。音響空間デザインのプロ、防音アドバイザー、バドシーン並木でした。ありがとうございました。